いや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 、こいつはスイートが過ぎるってもんだろ。来たんだ、呪いの王が。解くのか解かないのか。なんだお前、3枚に下ろすつもりだったがなかなかやるな。すまん、見くびっていた。次は本気でやってやる。フロンテ